何を行われるか。結構夜間の中で、ね、夜食を通過しましたように、鹿のこの霧行事に登場する鹿が、この子たちはですね、お時間の中でも比較的健康で、皆さんのようなギャラリーに見られても恥ずかしくないイケメンを揃えております。そして、ギャラリーの中で活動しても、大丈夫だなと思う健康な子たちを揃えておりますが、ただ普段の行動と違います。そしてこの角切りに始まるまではですね、露天の方に閉じ込められておりましたので、ちょっとストレスも溜まっております。先ほど1回目もそうだったんですけれども、前どうぞどうぞ。1回目もちょっとこれ以上動くと危ないな、体力的に消耗してるなと思いまして、角切り以上でやめて最後の1頭は逃げ切りということもございますので、あらかじめご了承くださいませ。こちらに登場した立派な角も大体6歳から10歳ぐらいまでの健康な鹿でございます。鹿の角というのはですね、脱皮かだけに生えます。そして1歳になるまではほとんど生えず、1歳になったら1本だけ枝分かれのしてない五道角という角が生えます。こんなことは、はい、今こちら側想像的な鹿の側が開きまして、豆しぼりにお腹に下がる姿勢を止め抜いた蜂の生類男性方が登場いたしました。勢いのある人と書いてここと教えます。深刻と優等な気合をやっていただきます。皆様どうぞ大きな拍手でお迎えください。さて、太鼓も鳴り始めました。人が外出を走り出します。声を出して人を追い込んでいきます。うまく収納を走らせることがうまく捉えるコツでございます。あ、今回の人たちは3手並んで走ってくれてますね。さて、普段追い込めるのか、カチンという音が鳴りました。手手が手にしております道具ですね、これがムーブと申します。先ほどに組み合わせてここに縄をかけております。これを下の角に当てると竹だけが落ちて輪になって縄だけがかかるという仕組みになっております。鹿のお腹が空きますね。あと鍋はですね、これがなかなか熟練の技です。なかなか鹿サイトが走ってくると怖いので、鍋がかかってますね。かかったもののうまく確保されてしまいました。こちらでは十字がかかったんですけれども、縄だとなって鹿が逃げる。鹿の必死です。先ほど紹介したように2発はないんですけど、切られる前はやはり縄だと思います。縄をうまく瀬戸さんが嫌いなくなるし、じりじりと引っ張ってまいります。そういうふうに光ると鹿の角に引かれてしまいます。ゆっくりと距離を取りながら、そしてこちらの、ひっくりと縄をかけまして、じりじりと引っ張ってまいります。注意しながら、何か気をつけながら、ゆっくりと、はい、ここまですると、皆さんで捕まえていきます。しかも相当の疲れでございます。大の男4人がかりで前足、後ろ足、なんと捕まえてまいります。ほらほら、はい、この今青い旗印、この青い旗のところで今回第1回目切らせていただきます。ござった枕がおかりました。はい、
はい、6人がかりで運びます。かなり重いんですよ、奈良町が。はい、本州鹿です、日本鹿の中の本州鹿です。そして、烏帽子に再び姿、新官が登場いたしました。みんなが押さえた鹿、興奮しておりますので、まず水出して口に水を含ませます。ちょっと水を飲んで鹿に落ち着いていただきます。そして鹿の耳を折りまして、目を隠して、みんなで押さえたところ、おとかにのさぎりが入れられます。鹿の角、かなり硬いものでございます。こうやって切っていただいてますけれども、何本か切るうちに、のこぎりの刀がもうダメになってしまいます。力仕事です。新川さんが一生懸命、検証員になります。最高の勢いを受けながら、まず1本目が、はい、1本目が切れました。ここでやるまで待とう。今中央に紅白の幕がそこの皆さんが持っていらっしゃいますけれども、向こう側のね、2頭の鹿が、残りの1頭の鹿が見ないように、何されてるか見ないように、と、そして断入してこないようにするために幕で覆っております。はい、2本目が切り終わりました。では今切り終わって瞬間の方がご披露なさいます。皆様どうぞ、シャッターチャンスです。はい、四つ葉の角が切り終わりました。この切られた角はこちらのご神前に備えさせていただきます。そして切られたからといって安心ではできません。まだまだもう勢いがあります。切られても大変です。ゆっくりと話します。はい、では元気に帰っていただきましょう。こっちじゃないよ、出口、入ったところじゃないよ。入ったところから帰ろうかなと思っているようですね。この鹿さん、あちらでございます。お帰りはあちらでございます。ちょっとまだ戸惑ってるんですね。はい、軽やかな足取りで入っていかれました。はい、お疲れ様。はい、では改めまして残りの鹿たちの角を切ってまいります。入り口付近のお客様ご安心ください。今回は解説的側で切りましたが、次また捉えましたら今度はそちら側、中央もしくは入り口付近で切らせていただきますので、ちょっとさっき見えなかったよという方ご安心くださいませ。はい、では残りの2頭も追い込んでまいります。はい、ここが赤い旗を持って整列いたします。そして整列したところをうまく走らせて、無駄な動きをさせないように捉えてまいります。そして追い込みながら、はい、声などで追い込みながらダンス。なかなかこれが引っかからないんですね。銃を持ったり縄を持ってらっしゃる方、瀬古さん、すごくベテランの方なんですけど、それでも難しい。はい、奈良公園の鹿、野生でございます。人間の思う通りには動いてくれません。なかなかこれも怖いです。あ、かかった、素晴らしい。一瞬の隙に縄がかかりました。そう言っても安心できません。ゆっくりゆっくり安全に追い詰めてまいります。なかなかね、この真ん中の木が育ってしまいまして、こちらから見えにくい状態でございますので、今ゆっくりと縄を引き寄せているところですね。ですね。
にですね、縄が引っこ抜けてしまったり、また鹿に負担がかかったり、そして鹿の方にですね、急に来られたらまた角が突き刺さってしまったり、大変危険でございます。ゆっくりゆっくりと気をつけてまいります。しっかり引き寄せてから、その前足、後ろ足と、他の皆さんが取り押さえます。そしてですね、残った最後の一頭の下にはこちらに来ていただいて、はい。最後の一応ね、帰ってきたところから帰りたいよってドアを見てますけど、もうちょっとね、行ってから帰ってきてね、待っててほしいと思います。さて、二頭目の鹿、はい、持ち上げられて、今ボタンの方に運ばれてます。五段の上には枕がございます。なかなか日本中鹿おりますけれども、枕で寝る鹿は奈良の鹿ぐらいじゃないでしょうかね。はい、御神木ということで大切にされております。はい、大切に。そして興奮しているので、神官役が今から口に水を含ませます。お水を飲んで落ち着いてもらいたいと思いますね。ダメだ、全然そんなこと言えないね。はい、水を飲んで少し鹿が落ち着いたところで、ゆっくりとノコギリを角に当ててまいります。鹿の角はですね、先ほども少しご紹介したんですけれども、すべて、毎年生え変わります。何事も切らなくても春先にはポロリと落ちまして、新しい角が生えてまいります。そして春先、夏の初めまではですね、中に鹿が通っておりまして、キクロスノという、皮膚で覆われております。この頃に切ってしまうと血を引き出したりですね、鹿も痛い思いをするんですが、夏頃からカルシウム分が増加いたしまして、今頃になりますと硬い角となっています。よく人間で生爪を剥がすと痛いですけど、爪になってしまうと爪切りで切っていただくのにも痛くない、そのような状態ですね。ですから今切る分には痛くないようでございます。ですからやはりこの鹿切られるのは気持ちのいいものではないので、あーっと逃げた、あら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 、泣いてしまって欲しかったですね。はい、2頭目の角を切ってるところに3頭目が乱入してしまいました。もうちょっと待っておいてほしいな。はい、セコも大丈夫ですかね、セコさん。はい、この時期日が経ってるお時間でございます。セコの方々も注意していただきたいと思います。はい、帰りたい帰りたいと言ってますけれども、はい、2頭目の角が切り終わりまして、皆様方にご披露しております。入り口行きの皆様方、高橋さんでございます。皆さんが角を掲げております。はい、では2頭目の角を、みんなで注意してタイミングを見計らって話します。このタイミングを損ねますと、後ろ足で蹴られたり、お子さんたちも大変なことになってしまいます。うまくみんなで息を合わせて話していただきます。ちょっとね、実は真ん中の木が邪魔で、私なかなか見えてない状態でございます。はい、雨が少し強くなってまいりました。はい、では1、2、3で鹿
鹿が放たれました。あれほど重い角を頭にありましたので、ちょっとね、切られた後は鹿たちも戸惑ってしまうようでございます。では元気の3頭目どうでしょうね。結構走り回ってたんでね、彼らの疲れがちょっと見受けられます。疲れるか見受けられますと言ったら、ちょっと一服まあそうって一服しようかなっていう感じですね。なかなか遠く方が座ったことございます。あ、でもおちおち気をつけられへんだということで、立てられ走り出しました。はい、休憩をかけます。外に出したの。頑張って逃げろよ。なかなか先ほどからの雨で足元抜かるんでまいりました。瀬戸さんたちもご注意ください。はい、なかなか真ん中をさっきとまいります。十字を叩きつけますが、なかなかかかりません。ラベースの間がなかなかかかりませんね。はい、時間が伸びれば伸びるほど力の負担がかかるので、かかったかな、ちょっとかかったのが軽い。あ、枝枝って言ってらっしゃるのが分かります。2箇所にかかってまして、これを引っ張るのも危ない感じですね。あ、抜けました。投げはいろんな手を尽くして顔くらいでとっております。疲れた、ね、時間が伸びれば伸びるんですけど、疲れた、時間にも負担がかかるんですよ。やはり普段そんなに走りまして決まっております。おー、こちらから見えないよ。できるだけ鹿の体に負担をかけないように速やかに捉えてあげるということを、そこの皆様が心がけていらっしゃいます。鹿が疲れないように、みんなでいじめてるわけじゃないです。ちょっとでも早く捕まえてあげるのが鹿のためなので、みんなで力を合わせて捉えてまいります。そして今度は真ん中で角を切らせていただくようでございます。後ろと、お、こけた。後ろと枕が置かれました。はい、真ん中の方へとみんなで運んでまいります。雨は降ってるんですけど、今年はなかなか厳しいので、鹿たちもだいぶ体的には楽なんじゃないかなと思います。逆にね、この皆さん滑りやすくなってますので、ご注意ください。はい、では新幹役がノコギリを手にいたしました。あんな感じだったよね。おごそかにノコギリの刃を胸に当てていきます。このね、太鼓がうまくリズムを取ってくれています。この皆さんが見守る中、おごそかに刃を入れてまいります。かなり硬い、かなり切りにくいものらしいです。はい、1本切り上がりました。そして2本目、はい、太鼓の音に合わせて刃を入れてまいります。が激しくなってまいりますが、本当に切りにくいのでございます。硬いくもり、審判の方々も力が入ります。はい、2本目がうまく切り終わりました。ではご披露いたします。はい、立派な角です。どうぞ皆さん、笹ちゃんです。はい、ありがとうございます。
では3頭目の鹿、まだまだ鹿抜けません。タイミングを合わせて放っていきます。はい、で回転振り返ってまいりました。2回目の届け3頭無事に振り上がりました。皆さん、旅行の皆さんに大きな拍手をお送りください。ありがとうございました。この外の皆さん、プレーありません。毎年この時期に集まってくださいますが、普段プレーをつけてくださってます。ですので、ね、この熟練の技、素晴らしいテクニック、本当にお時間に臆せず向かっていくナース。かっこいいですね。本当に大きな拍手をお送りください。ありがとうございます。この子の飾り服がかっこいい、かっこいいところ目の前で見ましたね。はい、鹿の角切りもこっちと違いません。はい、大きな拍手をお送りください。はい、以上をもちまして2回目の鹿の角切り終了でございます。本日が来ました入り口側、そしてこの改札席側両方から開けていただくことができます。どうぞ足元にご注意をゆっくりとお進みくださいませ。本日はご来場いただきまして誠にありがとうございました。そしてスノスリーズを出られました出口におきまして、鹿サポーターズクラブの方々が鹿グッズを販売していただいております。オリジナルグッズばかりでございます。とても可愛らしい新商品も揃っております。今回売り上げが鹿の角にもつながります。また、ただの切った角ではございませんが、以前切った鹿の角本物も販売しております。かっこいい実物の鹿の角、ぜひこの記念にお買い求めください。今回売り上げ全てが鹿の角に回されます。奈良の鹿、野生ではございますが、ここにいろいろと費用もかかってまいります。どうぞ皆様方ご協力をお願い申し上げます。そしてこの後奈良公園に行かれましても、角の切り終わった鹿と会われますが、まだまだ発注期日が経っております。どうぞ遠くからそっと見つめてあげてください。気が荒れておりますので、あまり近づかれませんように、特にお子様ご注意ください。本日は奈良ならではの、ここ奈良の伝統工芸、鹿の角切りをお伺いいただきまして誠にありがとうございました。この後もどうぞゆっくりと奈良をお楽しみくださいませ。雨が降りしきってまいりましたが、どうぞ足元ご注意くださいませ。そしてぜひ、ご自身付近でですね、写真撮影コーナー、なかなか角が生えてますが、心優しい奈良の鹿尾くんがお出迎えしております。鹿尾くん、角がありますが、一緒に触っていただいても大丈夫です。記念撮影にも入ってくれます。撮影、収録品が必要となりますが、どうぞそちらも本日参加しますので、どうぞ写真撮影をよろしくお願いいたします。皆さん見てくれてどうもありがとうございました。奈良の10月秋の恒例の、鹿の角切りを見に来ました。鹿の角切りは江戸時代に始まった行事で、今の発情期ね、ファチェンでね、ファチンチってね、の when they get kind of like excited and then they start like fighting around, so to actually prevent accidents and they like hurt each other, they do this kind of how to say this kind of treatment to the deers. Seems like they don't have pain because those horns are already hard in autumn, so they don't bleed, but I guess maybe during the time when they chase around the deers, maybe they get slightly stressed out, but by cutting their horns, maybe we can actually nicely actually help them from the fight, and they may just not hurt each other. And maybe because they're wild deers, so maybe we can maybe help them from hurting citizens in town, probably. I don't know, some people may not like this idea, but I think it's kind of helpful and not that harmful. Okay. Thank you for watching. 皆さん見てくれてありがとうございました。鹿の角切り、もう一回日本語で。
多分ので鹿の角はあの、今一番硬い状態 でこの後だんだんあの、硬さが増してで春ぐらいになるとあの自然に落ちるそうです。なんか自然に取れて例えば山の方に行ったりすると鹿 の角が落ちていたりするそうなんですけれど、でその前に今はあの鹿が、ね、発情期で興奮して喧嘩したりとか人を傷つけたりする危険があって危ないの であの角切りをする習慣がだいたい17世紀ぐらいに始まったそうです。まあ賛否両論ですね。なんかあの切った方がいいとか切らなくてもいいとかみんないろんな意見があると思うんですけど、あの、まあ、あの今日のイベントなんか歴史のあるイベント であのしかもあの血を流すということとかもなくて、まあ、そんなに危ないことでもないし、あの、まあうん、私はあなんかまあでいい伝統かもしれないと思いました。あの実際に先週あの奈良公園歩いてるとき私もあのオスメールディアね、オスの鹿にちょっとだけ襲われてちょっと危なかったので、もしかしたらこういう時にみんなを守るためにも必要なことなのかもしれないですね。あの鹿ならは野生の鹿との一般の市民が一緒に生活している共生している町です。だからあのなんか北海道の鹿とかには、ね、こういう角切りは絶対しないんですけど、奈良では町の中でなんか店の前とかいろいろなところに、ね、あの人と一緒に鹿がいるのでこういう行事があるんだと思います。見てくれてありがとうございました。またね、バイバイ。